沖縄に接近している台風6号が各地に深刻な影響をもたらしています。これまで経験したことのないような猛烈な風が街を襲い、人々の日常が一変しました。最大瞬間風速 40.6 メートル。この数字だけでは伝わらないほどの恐ろしい状況が今まさに沖縄で起きています。一体現地では何が起きているのでしょうか。詳しく見ていきましょう。台風6号は6月1日正午ごろ、沖縄本島地方を暴風域に巻き込みました。午後になるにつれ風はさらに勢いを増し、県内各地では危険な状況が相次いで確認されています。現地からの映像には、その凄まじさがはっきりと映し出されていました。道路沿いに立っていた大きな街路樹が根元から倒れ、交通に支障をきたす場面。そして、高さ10メートルを超えると見られる巨大なガジュマルの木までもが、強風によってなぎ倒される衝撃的な光景です。長年その場所で地域を見守り続けてきた木々が、自然の猛威の前ではひとたまりもありませんでした。現地リポーターも、強風の影響でしょうか、高さ10メートル以上はあると見られるガジュマルの木がなぎ倒されています。と、その異常な状況を伝えています。特に被害が大きかったのが沖縄本島中部です。うるま市では午後3時50分ごろ、最大瞬間風速 40.6 メートルを観測。これは6月としては観測史上最大の記録となりました。風速40メートルを超える風は、人がまともに立っていられないレベルとも言われています。屋外では飛来物が凶器となり、自動車の運転も極めて危険な状態になります。実際に県内では、強風に煽られて転倒するなどの事故が発生し少なくとも6人が軽傷を負いました。幸い命に関わる大きな被害は確認されていませんが、一歩間違えれば重大事故につながりかねない状況です。さらに警戒されているのが大雨です。沖縄本島北部の国頭村では、午後7時40分までの24時間雨量が214ミリに達しました。短期間にこれほどの雨が降ることで、土砂災害や河川の増水、道路の冠水など、二次災害の危険性も高まっています。風だけではなく雨にも十分な警戒が必要な状況となっています。SNS 上でも多くの声が寄せられています。家全体が揺れて怖い。窓の外から聞こえる風の音が尋常じゃない。ガジュマルが倒れるなんて信じられない。停電が心配で眠れない。など、不安の声が次々と投稿されています。一方で、外出を控えて安全第一で、沖縄の皆さん、本当に気をつけてください。被害がこれ以上広がらないことを祈ります。といった励ましのコメントも多く見られました。自然災害の前では、人は時として無力さを感じます。しかし同時に、互いを思いやり支え合う人々の存在が大きな力になることもあります。今回の台風6号は、改めて自然の恐ろしさと防災意識の大切さを私たちに突きつけています。まだ台風の影響が続く地域もあり、予断を許さない状況です。最新の気象情報を確認し、不要不急の外出は避けるなど、安全確保を最優先に行動してください。そして何より、これ以上被害が拡大しないことを願うばかりです。沖縄を襲う台風6号の猛威。皆さんは今回の状況をどう感じましたか？ぜひコメント欄でご意見をお聞かせください。最後までご視聴ありがとうございました。